それからしばらくしてルナはすぐに体調が良くなり退院した。先生が身元を引き受け人となり、夢見の力で暮らし始めることになった。いやでもお母さんさ、すっごいいやいや引き取ったみたいな顔してましたけどね、さっき。大丈夫な？はじめは先生も渋っていたが、親の熱意に負けてルナを迎え入れることになったのだった。でもこんな顔になってる。もしかしたら裏で舌打ちしてるかもしれない。この日先生は一人で仕事へ向かい、俺はルナを寝かしつけてから合流することになっていた。先生はルナを家族として受け入れ、この家で一緒に住もうと言ってくれた。これからは3人で暮らしていくことになると。そう思っていた。やめて！その後のなんか流れちょっと読めてくるからやめて！今日からここは俺の、ルナの家になるんだ。先生が帰ってきたらちゃんと挨拶しような。いやちょっと待って、その帰ってきたら挨拶しようなってな、もうなんかフラグにしか聞こえないけど、ちょっと緊張してきたよ。緊張してる場合じゃないぞ。先生は特別な仕事をしているから、ルナも協力して一緒に助けていこうな。俺はこれから出かけて朝には帰ってくるから、お母さんって呼べるようにここの準備をしておこう。あ、お兄ちゃんはいいでも先生って呼ぶんだね。あ、ああ。え？でもさ、そんなにさ、バンバンフラグ立てんでもいいやん。お母さん帰ってく気のないフラグがめっちゃくちゃビンビン立ってると思うよ、俺。そんな気がするよ。それじゃあ、この部屋を使ってくれ。俺は先生の仕事を手伝いに行くから、もう寝るんだぞ。うん、ありがとう、お兄ちゃん。お兄ちゃんか。お兄ちゃんか。俺も、母さんと呼べるようにならないと。ルナを心配させてしまう。今回、一人でルナを助けることができた。先生は褒めてくれるだろうか。その時、俺は再び母さんと言うことができるだろうか。ルナも寝たし、そうそう先生のところへ出かけよう。どうなる？ん？あ、帰ってきた。先生、でもなんかちょっとダークサイドの雰囲気出てる。2階へ行った？なんで帰ってきたんだ？何かあったのか？てか、これ前、ローブかけて顔を見せんかったのに、こっちがデフォルトになってる。いずれか。ルナ、この子さえいなければ。先生。え？ちょっとお母さん、その目つきやめてください。なんかサイコパス感じますね。包丁とか持ってない？なんならルナちゃんのこと殺しそうになってない？テル。先生？どうしたんですか？テル、出かけたんじゃなかったの？ん？これから出ようと思ってましたが。でも、どうして帰ってきたんですか？そう、やばい、なんかお母さんちょっとサイコパスの血が流れてきたような目になってますけど、その目やめて、その目はやめて、やめなさい、やめなさい、先生やめなさい。先生、その先生と呼ぶのやめてちょうだい。え？テル、どうしてルナを助けたの？え？どうして私の言葉に背いたの？それだけでなく赤い糸をつなぐなんて。テル、お前はわしのためにだけで存在してればいいのよ。ダークサイドのママ、どこ行くん？ママどこ行くん？
あ、最初の冒頭のやつにできた教会で。めっちゃ紫やん。ここを出る。先生、な、何が起きたんです？ここはどこなんですか？夢ですよ、出る。夢？ここは私が生み出した夢の中。夢？この大聖堂は昔あなたの父親と来たのです。彼は私がまだ売れない占い師で、街頭に立っていた頃、恋に落ちた男性だった。その頃にたった一つだけ来た大聖堂、忘れたいと思っていたのに、私の心にはこの場所があった。私が夢見を真の力に目覚めた時、救い出されたのはこういう夢だった。憎しみにも似た感情を持っていたのに、皮肉にもこの場所が私の記憶が生み出した夢だったのです。心は嘘をつきませんね。何を言っているんだルナに。え、さっきルナに何をしようとしたんです？テル、どうして赤い糸をルナとつないだのですか？え、夢に入ってルナの両親に託されたからって、そう説明したじゃないですか。先生だってそれを了承してくれたはず。なるほど。何がなるほどだ、お前。自分だけで納得するんじゃないぞ、お前。俺はちょっと理解ができてないんだから。今どういう心境でそう聞いたのか。あ、テル、私はね、赤い糸の術者の権利が欲しかったのです。だからルナに手をかけようとしました。じゃあ言っちゃった、もう手をかけようとしましたとか言っちゃった。もう暴露しちゃった。暴露だよ、暴露。お前、自動車の権利を、ルナを殺して奪おうとしたってことですか？そうです。呪いの権利を受け継ぐには二人とも未熟なのですよ。特に幼いルナはきっと呪いの力に負けてしまうでしょう。だから私はテルだけでも呪いから守ろうと。ちょっと待ってください。自由者の権利を受け継いだのは俺なんですよ。ルナを殺したって権利は手に入らない。そんなこと先生は分かっているはず。もう何か感じ取ったやん。お母さんに対して何か感じ取ってるやん。おてる、もうなんか良くないものを感じてる。このびっくりマークがそう感じてる。先生はルナを殺す必要がないって分かっていた。じゃあなぜルナを殺そうとしたんですか？単に気に入らないからのよとかいう、そういう話はやめてくださいね。そんな女の嫉妬的な、テルを独り占めにするとかそういう話じゃないですよ。やっぱり私が嘘が苦手なのですね。そんな笑顔で言われても困るんです。うわぁ、やめて、その目になるのはやめて、その目になるのはやめて。それだったら嘘続けていいから、別に嘘を続き続けていいから、その目はやめて。わしとルナをどちらを選ぶか決めなさい。ちょっと待て、お母さんとして言ってはいけないことを言い合いしたな、お前。ブラック、これあれなの、息子大好きお母さんみたいな感じになってる。息子大好きお母さん。もう愛情がもう殺意にも感じ始めてきておりますね。え、私はずっとあなただけに愛情を注いできました。そんなあなたをルナに渡したくはありません。な、何を言っているんだ。やべえ。3人で一緒に暮らせばいいだろう、これから。それはできません。どうして。それは言えません。いてや、それは言ってや。理解できないからさ。
話が通じないって、先生は狂ってしまったのか。だが、この威圧感、冗談では済まない凄みはある。逃げるしかねえ。ここは、逃げるしかない。逃げた。うわ、こんな声だったんだ。どうでもいいところに突っ込むけど、こんな声だったんだ。待ちなさい。あれ、これもしかしてセーブした後さ、連打が始まる感じ。これまで何回もやってきたら連打が始まる感じじゃないでしょうね。そんな気がするんですけど。あ、ではないんだよ。よかった。連打したらちょっと手が使えるからね。過去で何度も味わってきてるからね。冷静に考えるんだ。夢に引きずり込んだということは、先生はどういうつもりなんだ。そりゃ閉じ込めるつもりじゃない。もしかしてデル君のことを自分だけの存在にしようとしてるんじゃないの。確かに夢は人を引きずり込むために作られることが多い。俺を閉じ込めるつもりなのかもしれない。でもなぜだ。わあ、ちょっとこのさ、ちょっとルナの真後ろに立つのやめてもらえませんか。もう今にも殺しそうな感じになって首絞めたりするんで、背中に補助させたりするの。最後こそだよ。先生はルナを殺そうとした。ルナが何かしたのか。自殺者の権利が欲しいと言っていたが、だがなぜルナを殺そうとするんだ。赤糸の権利は俺が受け継いだんだぞ。それが歪んだ愛なのか、テル君を独占したいのか。待ちなさい、テル。今は推理するよりも先生から逃げないと。こんな相手にしたったらたまらないもんね。あれ、この扉見たことありますね。この扉見たことありますね。扉、出口か。あ、開かない。ダメだ、ここは通れない。冷静になるんだ。冷静パスタを食べるんだ。ここはすでに夢の中だ。おそらくこれ以上夢に引きずり込むことはできないはずだ。だったら近づくで先生を止めるのはどうだ。できるの。あの服装、先生は重くて動きづらいと言っていた。走るだけで息を切らしていたはずだ。よし、それなら俺でもいけるぞ。いや、もしかしたらこの夢の中は自分の手糸だからみたいな感じで、手糸だから使えなく知らない手糸だからみたいな感じのかもしれないでないか。大丈夫なのかな。ホームグラウンドだぞこれ。夢、ミミコが作った夢だったらホームグラウンドだぞお前。アウェー知らずだぞお前。ああ、まだその顔できましたね。もう歪んだ愛が顔に滲み込んでいる。近づくでもあなたを止めてみせる。わー、この声なんかユリさんが来るた時みたいな時以来だな、この声出すのは。あくまでも歯向かうというんだ。あんたは素直に私の言うことを聞いてればいいのや。ルナを殺そうとしてるのに聞けるわけないだろう。目を覚ませ。な変顔してるのか先生。めっちゃ顔が浮かんでる。先の場所まで引き返して先生を使いさせよう。待て。先生が使えてきたら一気に体当たりをするぞ。体力なら俺の方が勝ってる。おお、もう少しだ。今の待ちなさいって声、やっぱアラフォーのような声だったね。どうだ。あ、もう使えてることがこの上限運動でわかるね。で、やる。どうやらあんたにはお仕置きが必要みたいね。よし、先生は限界のようだ。行くぞ。え？
敵に攻撃してください。敵扱いされてるね。とうとうゲームシステムにもまで敵扱いされてるぞ、先生。くらえ、テルタックル。ネーミングセンスが悪いのはご愛嬌。出る。私に言葉となって。甘いわよ。出る。なんだ？お母さん！何それ！ずるい！ちょっと待って。お前、手下にしてたの？どうやって手名付けたん？どうやって手名付けたん？お菓子あげたん？こいつは。引きずり込んだと思っとったら仲間にしてたな。顔の礼。そうか。あの時、先生の夢に。再利用ですね。再利用ってやつですね。でもやばい、リサイクルしてる。リサイクル精神、もうエコやけど、エコやけど。しまった。避けられない。うわー。出る。顔の霊はあの時、あなたと協力して夢に閉じ込めましたよね。冷静に考えをめくらせれば気づけたはず。資料が浅かったですね。夢の支配者である私の従順な下僕。自分の夢に引きずり込んだ霊は下僕となるのです。テルにはまだ教えていませんでしたね。この扉は出口ではありません。これは悪霊を封印する悪魔の扉。現実の大聖堂にあったオブジェクトが私の霊力でここにも作り出されたのです。大聖堂にあったやつがモデルなんだよ、これ。今まで夢へ引きずり込んだ悪霊はこの扉に封印してきたのです。先ほど手を傷つけた顔の霊もすでに扉の向こうへ封印しました。この大聖堂には私とあなたの二人だけ。これでゆっくりと話ができますね。マジか。ってことはこの扉の中に眠っとるものはミミコの手下だらけだったんじゃ。それがどうかどうか出たい出たいぞみたいな感じで言おったんじゃ。これ前のあの発作って言おったやつは。出る。もうダメ！こんなに傷ついて、かわいそうに。傷つけたのはあなたの下僕ですけどね！何言ってんだあんたは！私の言うことを聞いていれば、こんな目には合わなかったのに。先生、どうしてこんなこと？テル、いいことを教えてあげましょう。ルナは悪魔の子なのですよ。あなたをたぶらかし、呪いを結ばせた悪い悪い悪魔の子。ちか。テル、あなたは悪魔の罠にかかってしまったのです。ですが、今なら私が助けてあげることができます。私とルナをどちらを選ぶか、もう分かっていますね。私を選びなさい。今まで通り私のそばにいなさい。違う。赤い糸は俺の自分の意志でつないだんだ。悪魔はあなただ先生。もうほんまやろ、もう悪魔やんこの人は。先生、強情な子ね。テル、あなたが先生と呼び始めたのはいつからだったかしらね。ある時期からあなたは私をお母さんと呼んでくれなくなった。目つきが鋭くなって、まるで私のことを憎んでいるかのようだった。あなたには精一杯愛情を注いできたのに、何がいけなかったというの。愛情か。ずっと疑っていたあなたの愛情を。
俺はあいつからか、あなたを先生としか呼べなくなった。でも俺はそんなあなたに認められたくて必死でルナを助けようとしたんだ。テル、俺はルナを助けることが愛情なのだなと思っていた。でもそれすらもあなたに否定されてしまった。俺には愛情なのかわからない。そして今あなたが生きていること自体が愛情など存在しないと証明してしまっていたんだ。は？あなたに愛情はあるとは思ってなかった。だからあなたは死ぬはずがないって分かっていたんだ。殺したかったわけじゃない。愛の存在を証明したかったんだ。でもやっぱりそんなものは存在しなかった。何を言ってるの？テル、テル君どうした？君もなんかダークサイドの方に落ちていってるぞ。出たー、デスノート。違うな、デスノートではないけど、この本読ませてもらったよ。それはあなたの書斎で見つけた。何が書いてあったんだろう。結局これ色欲の呪術書だ。どんなことが？この本には色欲という呪いの効力が書かれていた。家計を後世に残さないために作られた。自分を愛する異性を皆殺しにする呪いなのだと。そんな呪いあんの？愛情を利用した呪い、それが色欲。色欲でそんなんだったんじゃ。俺は自分に色欲の呪いをかけていたんだ。あなたの愛を確かめたくて。ってことは？テル、あなた、なんてことを。ずっと私を試していたの。ああ、だけどやはりあなたにはかなわない。もうあなたに対抗する術も思いつかない。今度はどうするんだ先生。ああそうか、俺を殺して暦の中で従順な下僕にするのか。あなたがそうしたいのならもう好きにすればいい。でもルナには手を出さないと誓ってくれ。俺はあの子を助けたかっただけなんだ。なんてこと。私はそんなにもあなたを苦しめてしまったので。理解した、理解したな、とうとう。あの日とここに来たこの場所で永遠の誓いを踏みにじられてから私は変わってしまったのかもしれませんね。あ、それがお父さんと別れた理由なん？赤い糸が欲しかったのはあなたを投げ止めておきたかったから。テールがあの人と同じようにどこかへ消えてしまうのが怖かったのよ。消える？俺が？そうよ、だって似てるんだもの、あの人に。絶対にあなたを手放したくなかったのよ。なのに私の弱さのせいでそんなに思い詰めさせてしまってごめんね、デル。お先生は、お母さんみたいな、ここに来てお母さんみたいな感じのことを思ってくれとったってことがわかるんやな。こうなしかテル君の目から流れる血も涙に見えてくる。どうして謝るんだ。おお、赤くなってきた目が。ひよこの呪い聞いてきた、もしかして。
やばい、これじゃあミミコ死ぬんじゃないの。テル、最後に教えないといけないことがあります。え？愛情は確かに人の中にあるのですよ。わあ、地球の呪い、愛情を注がれていたからね。先生、先生、嘘だろ。先生、何が起きた。なぜ先生が倒れたんだ。地球の呪いじゃないだよな。地球の呪い、これが地球なら先生は死んだのか。なんで。愛情は確かに人の中にあるのですよ。確かに愛情はあったのか。歪んだとしても愛情、先生が押しようとしたのか。でもそれをすれば失局で死ぬことは分かっていたはずだろう。先生はずっと俺に父親の面影を重ねていた。俺は父親の代わりだったのだろうか。いや違う、先生は俺もいなくなってしまうのが怖かったんだ。大切な人が離れていくのを何よりも恐れていた。そんな心が母を強行に及ばせたかもしれない。ルナの命を奪ってでも、そんなこと全部俺は分かっていたことだった。お母さん、テール、最近ダイカさんに似てきたんじゃない。ほら、その目元なんて。バラを買ってきてよテール。いいじゃない、好きなんだから。ほら早く。テール、エスカこの本に載っている場所に連れて行ってあげる。そこで祈りましょう。ずっとテルと一緒にいられるようにね。ずっとずっとよテル。俺に愛情を教えるために、だからって死ぬことはないだろう。先生。